はじめまして。私の名前はミチです。結婚して15年。息子の大志も来年高校に進学します。結婚していろいろありましたが、親子3人で幸せに暮らしていました。しかし、あることがきっかけで旦那のユータの浮気を知ってしまいました。ユータは仕事だと嘘をつき、浮気を繰り返していました。ミーチー、元気か？飯食ってるか？元気だし、食べてるよ。なんだよそれ、なんか冷たいな。普通だと思うけど、ところで何か用事？いや、特に用事はないんだけど、なんとなくな。それにしてもお前ドライだな。俺が海外行ってるのに連絡ないなんて。だって別に用があるわけじゃないし、仕事中だったら迷惑でしょ。俺はこっちで元気でやってるよ。お願いあるんだけどさ。え、何？嫌なんだけど。まだ何も言ってないだろ。帰る日のことなんだけどさ、空港まで迎えに来てくれないか。荷物重くてさ。え、無理。っていうかやだ。お願い、そう言わずに迎えに来てくれよ。お土産もいっぱいあるぞ。だから荷物運ぶの手伝ってくれ。だからいや、お土産なんかいらないし、ずっと出張してれば。おいおい、なんかめちゃくちゃ不機嫌じゃん。どうした？何怒ってるんだ？別に怒ってないし、本気で帰ってこなくていいから。え、どういう意味だよ。そのままの意味、こっちにあなたの居場所はもうないし、二度と帰ってこなくていいよ。待て、なんかあったのか？どうしたんだよ急に。あなたが海外行ってる間に引っ越しも終わるし。え？引っ越しって何？どういうこと？ユータが出張に行ってる間に引っ越すことにしたの。だからあなたの帰ってくる場所はもうないよ。は？なんだそれ、引っ越した？なんで？別に信じてもらわなくて結構です。でも本当に私は引っ越しするから、さよなら。おい、ちょっと待ってくれよ。さよならじゃないよ。なんでそんな話になってんの？自分で考えてみたら？わからないよ。俺に黙って引っ越しなんかすることなんてありえないよな。本当に意味わからない。ああ、ユータの荷物はユータの実家に全部送ったから、出張から帰ってきたらまっすぐ実家に向かってね。じゃあさよなら。いやいや、じゃあさよならじゃない。なんで俺に相談もなくマンション引き払った？俺の家だぞ、勝手なことするなよ。は？あなたの家じゃないでしょ。あのマンションは結婚前に私がお父さんからもらった家だよ。名義は私のものだから私の家だよ。どうしようと私の勝手でしょ。いや、そうだけど。だから急に引き払うなんてないだろ。これからどこに住むつもりなんだよ。俺の実家で同居するつもりか？まさか、そんなわけないでしょ。もう新しい家も決まって荷物も運び始めてるわ。今は一旦私の実家に泊まってるけどね。じゃあ俺の荷物もその新しい家に送ってくれればよかっただろう。わざわざ俺の実家に送らなくても。っていうか、出張終わったらそっちに行くから、その新しい家の住所を教えてくれよ。は？何言ってるの？どうしてあなたに新しい家の住所を教えなきゃいけないわけ？え？だって俺もその家に住むんだから当たり前だろ。知らない住所には帰れないし。はあ？何言ってるの？新しい家にあなたの部屋なんてないよ。ここは家主である私と息子の大志の家なの。あなたは実家に住むか別の家を探してね。ちょっと待てよ、それじゃまるで離婚するみたいじゃないか。その通りだよ。私たちは別居して離婚するの。離婚？離婚届は荷物と一緒にユータの実家に送ったから、名前書いて判子してね。いやいや、待て待て、引っ越しといい離婚といい、なんでそんなことになった？理由ならユータが一番わかってるでしょ。わからねえよ、なんで俺がこんな仕打ちを受けなきゃいけないんだよ。田中美奈。
知ってるよね。は？誰だそれ。知らねえよ。とぼけても無駄だよ。ユータと同じ会社の同僚で、あなたの浮気相手でしょ。いや、社員だから名前くらいは知ってるけどさ、浮気相手ってどういうことだよ。私はもう何ヶ月も前から知ってるんだよ。ユータの浮気のこと。え？最初にあなたの浮気を教えてくれたのは私のママ友。あなた昼間から堂々とデートしてたみたいね。わざわざ人目につくところで浮気するなんて、いい度胸してるよね。いや違う、それはデートなんかじゃなくて、上司に頼まれて買い出しに行ってただけなんだよ。仕事だよ仕事。へえ、仕事？平日の真っ昼間にスーツで送り出したはずの夫が、私服で女と映画館で買い出しね。どんなお使いを頼まれたんだろうね。それはちょっと寄り道しただけだ。私服のことだってスーツだと目立って嫌だから、こっそり私服持って行って着替えただけだ。浮気じゃない。へえ、私の前だと田中美奈のこと田中さんって呼ぶんだ。二人っきりだとみーたんって呼ぶのに。は？興信所使ってね。興信所？そんなものまで雇ってたのか。そうだよ。あなたたち全く警戒しないんだもん。浮気の証拠がザックザクよ。ゆうたん、みーたんって呼び合うのね。気持ち悪い。いや、それはその…言っとくけど、二人でラブホに行ってる写真もあるから。え？それと、私がちょっと調べていくとね、不思議なことが分かったんだよ。不思議なこと？浮気のことをもっとよく調べるためにあなたの会社に行ってみたの。は？うちの会社に？それで出勤簿をちょっと見せてもらったんだけど、なんとあなたが海外出張に行っているはずの1週間が有給休暇扱いになっていたの。それは総務部が間違えたんだよ。田中美奈も同じ日数の有給休暇を取っていたんだけど、それでも不思議じゃないって言える？それは今回の海外出張なんて嘘なんでしょ。田中美奈との長期浮気旅行は楽しい？いいご身分ね。そこまでバレてるなら仕方ない。確かに俺は田中美奈という女性と浮気した。でもこれには理由があって。ああ、言い訳とかいらないから。浮気した理由とかにも興味ない。え、いや、理由ぐらい聞いてくれてもいいだろ。だってどうせお前が構ってくれなくて寂しかったとか、田中美奈に迫られて断れなかったとかって話になるんでしょ。そんなことは。そもそも浮気を正当化するような理由なんてある？聞くだけ無駄。じゃあそういうわけで離婚だから。わかった、もう言い訳なんかしないから。俺が全面的に悪かった。ただ離婚だけは勘弁してくれ。なんで？私のこと気にせず田中美奈と堂々と付き合えるよ。あいつとのことは遊びだったんだ。俺が本当に愛してるのは未知と大志だけだよ。頼む、子供のためにも考え直してくれ。あなたさ、大志のこと今何歳だと思ってるの？え、だってまだ小学生だろ。十分小さいじゃないか。呆れた。大志はもう来年高校生なんだけど、自分の子供の年齢もわからないわけ？そんな男が子供のためとか笑わせるわ。いや違う、ちょっと勘違いしてただけで。大使にもやんわりとあなたの浮気を伝えてあるよ。そういうのもわかる年頃だからね。もうお父さんに会いたくないし、私と二人で暮らしたいってさ。そんな。ちなみにあなたの実家、私の実家にも
あなたたちがしたことはちゃんと伝えてあるからね。はあ？なんで？実家にまで？それに俺は離婚なんてしたくないんだよ。頼むよ、何でもするから許してくれ。はいはい、ここから先は弁護士を通してね。あなたの実家に送った荷物の中に名刺を入れておいたから、財産分与、慰謝料、養育費の用意だけしっかりしてね。では。待ってくれって、今から帰るから、もう一度チャンスをくれ、ミーチー。その後、ユータは慌てて帰ってきて、私の顔を直接見なければ離婚しないなどと主張しましたが、私が一切取り合わず、終始弁護士さんにお任せしました。ユータの両親に激怒され、慰謝料、養育費をほぼ希望額の通りに払わせ、一度も顔を合わせることなく離婚は成立しました。もちろん田中みなにも慰謝料を払ってもらいます。ユータも田中みなも親から勘当され、会社での立場もなくし孤立。白い目で見られながらも、慰謝料の分割払いがあるために職を失うわけにもいかず、肩身が狭くて苦しい思いをしながら仕事を続けているそうです。今回のお話はいかがでしたか？毎日動画投稿しますので、ぜひチャンネル登録お願いします。あなたのコメント、グッド評価、お待ちしています。